コインゼロから粘り続けた男の〇〇な瞬間。彼は1年前までコインカンストしていたのにもかかわらず例になったいわゆる馬館長ですわら。コインが例になった瞬間は関連動画から見てください。そろそろ本題に入りますね。前回の動画の最後で今月でどんぐらい稼げるのか楽しみにしておいてください。こんなこと言って1週間100万コイン稼ぎました。少なくねって思ったそこのあなた。土日に岸和田だんじり祭りを見に行ってました。てかあれコインがまたやばい。このままだと